窓会みんな懐かしかったなぁ。でも二次会来るのかなぁ。なんかあんまり集まり良くないって言ってたけど、ちょっと一番乗りだけどまだ来ないなぁ。あ、すいません。ここでいいの？ここ。これ誰だろ、この声。あ、ここ？ここ？ここか。あ、ここかな？来るかな？あ、あ、カズノリくん？おぉ、もしかして、上村？そうよ。うわぁ、久々ー。久々よぉ、よぉってやってた、それ。そうだ、久しぶり。何してん？何してんって、同窓会二次会来たのよ。これ二次会？そう、なんか、いなくなかった、さっき。ああ、俺はちょっといろいろ用事があって。ここから？ここから参加？もうここから参加だけど。そうなんだ、へぇー。うわ、お前久しぶりだ。久しぶりねー。全然変わってないね。いや、お前も変わってるやろ。いや、私ちょっとは変わったよ。そりゃ、それなりの大人の女性にはなったつもりよ。あれ、習字行ってる、まだ。習字教室。なんか最近見ないけど。習字行ってないでしょ。習字教室？山田習字教室けど、全然顔なんか顔出さないけど。それ行ってないよ。なんで？小学生の時に習ってたやつだよ。ああ。もう行ってないよ。特にやめたよ。え、スイミングスクールは行ってない？行ってないよ。ちょっと待って、カツノリくん。何も言わずにお前行った。いや、そんなことない。私はちゃんと辞めますって言って、もう小学6年生の、もう終盤に辞めたよ。え、まだやってんの？まあ、ちょくちょくよ。いや、いないのよ。おう、ちょくちょくやってんの、まだ。いや、そんな毎日行ってないから。そんな小学生じゃないんだから。ちょくちょくよ。別にあの時も毎日は行ってなかったけど、習字とスイミングスクールまだ通ってんの？だから、ちょくちょくや、言うとるやろ。やめて。お前は。ちょっと待って、ジャンプ持ってきたの？マジで。なんでジャンプ持ってんの？は？途中来るときに買って読んでたから。来るときに買って読んだの？うん。そうや。え？当たり前や。小学生の時のまんまじゃん。いやいや、小学生の時のまんまやって、お前もそうやろ。いや、私は、その。え？そう。はい、乾杯！乾杯！これ持ってきたの？マウンテンデュー？お酒頼む？何か。あ、いい、マウンテンデューあるからいいよ。お酒飲まないの？ああ、ちょっとぬるくなってる、マウンテンデュー。あ、そう。ああ、久しぶりや。久しぶりね。うわ、上村マジで久しぶりやん。うん、すっごい素足だね。で、そうやろ。どうなんですか、その、どんな感じやん、今。どんな感じなんて、私、普通にもう仕事して、なんもないよ、もう毎日仕事、みたいな感じ。あ、そうなんや。カズノリ君仕事してんの？まあ仕事はちょいちょいしとるよ。あ、そう。何してんの？まあ家で皿洗いしたりとか、楽しとるよ。なんか。皿洗いとか、あと、洗濯も畳んだりとか。飲食店とかだっけ？ん？そういうことじゃなくて？違う。ご実家飲食店とかじゃなくて？いや、違う。じゃ、実家よ。実家のお手伝いをしてる。ああ、実家の手伝いしとるよ。で、皿洗い、洗濯物を畳んで、本当に、家のお手伝いをしてるってこと？家の手伝い仕事しとるよ。いや、それ仕事って言わないよ、それ。いや、仕事やろ。それでお金もらっとるんやから仕事やろ、それ。お金もらってんの？お金もらってる。一回500円もらっとるや。あ、お小遣いってこと？うん。いや。ねえ、どうする？二次会、スタミナ太郎行くっしょ。いや、行かないよ。こっから。スタミナ太郎行かないよ。だ、ここが二次会なんだから。あ、そうな。あと二次会でスタミナ太郎行く人、あんまりいないと思うよ、大人の人で。いや、大人も行くやろ。行くかもしんないけど、大体もう、一発目からスタミナ太郎行くから。二次会で行くとこじゃない、あれは。あ、そう。うん。シェイキーズ行く？シェイキーズ行かないよ。いや、行こうや、みんなで、シェイキーズ。大食いなんだね、すごく。いっぱい食べたいんだ。いっぱい食べたいっていうか、あれが俺好きなんよ、チョコバナナパフェピザみたいなやつ。あれめっちゃ好きなんよね。チョコバナナパフェピザってのがあるの？うん、チョコバナナ。ピザあるやろ、甘いやつ。あれ食いに、あれめっちゃ好きやろ。いや、私はもう、なんか子供だったら、子供の頃だったら嬉しかったかもしれないけど。うん。すっごいもう変わってないんだね、じゃあもうあの頃から。いや、それはそうよ。ね、うん。いや、もう、でもなんか懐かしい。その本当にあの頃のママの勝則くんと喋ってるから、なんか、
本当に小学校の時に戻ったみたいな感覚、うん、不思議な感覚。ああ、確かにな。俺がずっとお前のこと守ってやってたからな。やっぱドッジボールとかでも俺がずっとお前のことも、本当に俺の後ろにずっと隠れとったよな、お前な。なんかドッジボールすごい上手だったじゃん。うん。だから私が当てられそうな時さ、急に私の前にサッて現れて、キャッチしてさ、うん。私を狙ってこようとして男子、バーンって当ててさ、ああ、そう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 。だから、私、本当に、今日だから言えるけど、何？別にその、昔の話よ。うん。私は、小学校の時に、初恋の相手ってのは、勝則くんだったんだよ。あ、そうなん？だからその、ドッジボール、まさにその時、うん。私守ってくれた、守ってくれる男の人、なんて初めてだったから、その時に、すっごいドキドキしちゃって、勝則くんのこと、好きってなっちゃったの。今だから言うけどね、ほんとにそれは。いや、俺、ね。まあな、俺でも、でも、やっぱ俺でも興味ねえからな、そういうの。あ、そうなんだ。俺なんか女興味ねえから。あ、ええー。今も？いや、いいやん、まあ。なんか、だからそうか、ほんとずっと小学生みたい。いやいや、お前が一番小学生みたい。どこがよ？お前が一番小学生みたいやん。うん、見て、これビール飲んでんだからさ。いやいやいや。あなたの方が小学生、マウンテンデューです。いや、マウンテンデューは誰でも飲むやろ、大人になっても。いや、そんなに、あんま見かけないのよ。それいるけどね、飲む人も。おー。髪型もずっとそれなんだ。ね。ちょっと変わったけどね、別に。ちょっと変わった？うん、変わったやん。どこ変えたの？いや、なんかここら辺がこう、ここら辺をもう伸ばしてるから。大きめに伸ばしてる。大きめに伸ばしてる。うん。ちょっとわかんない。あ、そうなん。なんかちょっとみんなもっと来ると思ってたんだけどさ、なかなか来ないみたいね。え、ちょっと高架下にさ、金蛇取りに行こうや。は？金蛇。金蛇？金蛇捕まえに行こうや。みんなで。高架下に？うん、高架下にさ、今から金蛇捕まえに行こうや。嫌よ。怖いよ。なんでや！行こうや！みんなで金蛇捕まえに行こうや、たくさん。行かないよ、それ。小学生の時もしてなかったよ、それ。いや、みんなしてたよ。え、男子はみんなそれやってたの？金蛇じゃなくても、まあ、山かがしとかでもいい。山かがし取りに行こうよ。山かがしって何？いや、蛇やろ。なんで山かがし知らんのや。わかんない。え？山かがし取りに行こうや。いや、行かないよ、蛇。蛇取り行かないよ。え？怖いって。青大将取れるかもしれん。運良かったな、青大将。蛇捕まえ。え、この後みんなで蛇捕まえ行くやろ。いや、行かないよ。高架下に行って。なんで高架下に蛇捕まえに行かなきゃいけないのよ。行かないからって短い。あ、そうなん。大人なんだからさ。つまらんわ。そしたら。どんな遊びしてんのよ、普段。いや、もうえって。誰と遊んでんの、いつも。え？誰と遊んでんの？君やすと、野もやすと。遊んでん君やすと野もやすと何して遊んでんの？え？いや、君やすと野もやすだから、金蛇捕まえに行ったりして、それ。でかいムカデ捕まえたりして。なんで全部なんか捕まえるのよ。いやもうどうすんのこれもう俺って帰るわ、とりあえず。そろそろちょっと帰らんと。帰らんとって、え？なんで今日、俺っち来て、ボンバーマンやるっしょ。それはやる？ボンバーマンやらないって。マジか！ずっと小学生の時の遊びしてるね。もうええわ、もう帰るわ、ちょっと俺。え、ね、あ、車で来たからマウンテンデューってこと？いやいや、車はないよ。え？え？何に来たのここまで。いやー、走ってよ。走ってきたの？うん。走ってる途中でジャンプ買って？そうそう、めっちゃ走って来て。今買わなくてよかったでしょ、絶対ジャンプ。とりあえず、でもあれ、娘に風呂入れないと、娘の。え？とりあえず、俺帰るわ。勝則くん。うん。娘いるの？いや、そらおるやろ、もう大人やから。そらおるやろ。結婚してんの？結婚しとるよ。あ、そうなんだ。うん、35や、こっちも。うん。そっか。じゃちょっとまた、じゃ連絡してくれや。そうね、そう。ああうん。じゃあ、はーい。え、勝則くんも結婚してんの？私だけじゃん。一人。誰も来んやん。次の動画も見てね。おすすめ
たほうがもうあるよ。